しゃみをすると心臓が止まるという説を聞いたことがありますか？これ、実はよくある誤解なんです。くしゃみをする瞬間、胸部の圧力が一時的に変化し、それが心臓の鼓動に影響を与えているように感じることがあります。しかし、実際に心臓が完全に停止するわけではありません。くしゃみの際、副交感神経が一時的に刺激されて心拍数がわずかに変動することはありますが、健康な心臓の機能にとって問題となることは非常に稀です。心臓が止まると思って緊張してしまうと逆に体に負担をかけてしまうので、あまり心配せず自然のくしゃみを楽しんでくださいね。